です。はい、そして今日はディレクターの、はい、どうも、来てます岩木さんです。どうも来てますっていう来てる名前みたいになってるけど岩木さんです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。今日はなんかまた竹内理恵さんがビデオメッセージで映画をプレゼンしてくれるということなので、うんうん、で今日はねまたさっきっていうかね今日岩木さんも一緒に見てその感想も後で述べたいと思うので、じゃあ早速竹内理恵さんのメッセージ見たいと思います。シネガッチャをご覧の皆さん、こんにちは、竹内理恵です。今日は残念ながらスタジオの方にお伺いできてないんですけども、今回もまたご紹介したい映画がございます。それはこちら、じゃじゃん、ラストムービースターというタイトルの映画なんですけども、すごいかっこいいおじいちゃん、はい、主人公のビッグエドワーズを演じるのがなんと、まあ本当にご本人をモデルにしてるんでけども、名優バート・レイノルズさん、バート・レイノルズさんですね、はい、かつて一世を風靡したもうヒゲと何でしょうね、こうセクシーなバディでヌードとかも披露しちゃうようなセクシー系ワイルドが売り の一世を風靡した男優さんなんですけども、そのバート・レイノルズさんを元にモデルに作られたビッグ・エドワーズさんがですね、まあやっぱりその一世を風靡した時代からだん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 落ち目になっていって、今はもうね、その当時買った豪邸の中に一人暮らしで、年老いた愛犬とともにひっそり暮らしていて、その愛犬すらもお別れをしてしまって、でじゃあ一人になった時に何を思い出すかっていうかね、こうそのそこに舞い込んだ一つの招待状、はい、これがね、国際ナッシュビル映画祭っていうね、映画祭の招待状なんですけども、まあ、受賞しましたよということで、受賞式に来てくださいという招待状が届くんですけども、まあ、かつてその一世を風靡した時代にこう聞いていた、例えばクリント・イーストウッドとかも受賞してるんですよみたいなことが書いてあって、ほうと、そいつを受けてるんだったら俺も行こうじゃないかみたいな感じで、そのナッシュビル国際映画祭に向かってからが面白いというね、それがもう冒頭なんですけども、この映画見どころとしてはやっぱりバート・レイノルズさんの遺作ということですね。この映画に出演してもう次の映画も決まっていたんですけど、その前に亡くなってしまうということで、この作品が最後の出演作となりました。本当にセルフパロディなんですけども、それがまあ面白おかしく、その売れていた頃の自分に対しても面白おかしくこう描かれていたりとか、あと最新技術なんでしょうね、使ってもう今のご本人と過去のバート・レイノルズさんが共演しているシーンとかがあったりして、昔のあれですね、トランザム7000とかの若かりし頃のシーンと今のこのバート・レイノルズさんが共演してるっていうのがあったりとか、まあ、そのそれぞれ出ているね、バート・レイノルズさんが昔出ていた名作たちがちょこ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 っと名シーンが出てきたりして、でその中にその今のこのバート・レイノルズさんが、まあ、一応ビッグ・エドワーズさんとして出ているというね、本当に映画ファンとしても楽しめるものだと思いますし、このバート・レイノルズさんがね好きだった方、日本人はイーストウッド派の人が多かったんですよね。やっぱ寡黙だしクールで雰囲気がやっぱりね憧れたんでしょうね。でそれとも全く対照的な男っぽさ、ワイルドさとかを売りにしていたこのバート・レイノルズさんに対しての人気があんまり日本では上がらなかったのかななんて印象があるんですけども、だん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 その1983年くらいの頃に出したね映画があんまりヒットしなくて、でそこからこうだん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 落ちてしまう。でこう逆にクリント・イーストウッドは本当に俳優さんとしても映画監督としてももうどんどんね今でも成功を収めているという、まあ、そのギャップの中でどういうね風に、まあ、自分のことを面白くそして魅力的に演じるかっていうところが見どころだったななんて思うんですけども、本当にこの映画を見ていて私も結構やっぱホロホロするところもありました。
なんかね、こう売れた人ならではの葛藤というか孤独だったりとか、本当に愛したことがある人は一人だけだったっていうね、なんかね、ビッグエドワーズっていう役なんですよ。映画フィクションなんですけど、フィクションなんだけど、なんかこうそのバート・レイノルズさんの姿も重ねてしまうというか、もうどこまで本当のなんかドキュメンタリーなのかフィクションなのかわからないくらい、なんていうか、すごく魅力的でしたね。この本当に、まあ、ビッグエドワーズさんという形を持って、このバート・レイノルズさんの魅力が全面に表現されていたなと思います。でこの映画祭にね、ナッシュビル国際映画祭行くんですけども、その会場でね、やっぱり扱いがあれおかしい、あれおかしいみたいな扱いがどんどん出てくるんですよ。でそれで自分のことを迎えに来た女の子が、もうボロボロの車に乗ってて、ですごい露出した服装に、なんていうか結構見た目もやんちゃな女の子が来て、ずっと携帯いじってるし、彼氏と喧嘩してるし、でその彼氏は浮気者でみたいな、そういうところを見ながら、なんてとこに来てしまったんだろう俺はっていう顔をしながらこう映画祭に行くんですけど、途中最初の方は本当にもう俺をなめるなよっていう、俺は一世を風靡した俳優だぞって、こう招いてる、映画祭で招いてる人たちは本当に尊敬して本当に愛してこの人を研究っていうか本当に知り尽くしてるぐらいファンなんですけど、まあ、そのファンの子たちに対してもちょっとね、冷たく当たってしまうという、傷つけてしまったり喧嘩してしまったりするんですけども、まあこんな映画祭もぶっちしてやるという感じでこうね行くんですけど、そのリルちゃんって運転手してくれた女の子を巻き込んで、この人がその自分のね、いろいろ過去を振り返りながら改めて映画祭や自分の生きてきた道をたどるというお話でした。いやもう後半のクライマックスのところとか、こう語りのところとか本当に聞かせてくれるなと思いましたね。もうそういうそのシーンはやっぱ圧巻ですよ。ちょっとね、思い出してもちょっとほろっとくるというか。でね、このバート・レイノルズさんの瞳が本当に優しいんですよ。これ見て見て、この可愛い笑顔、この笑顔マスコットみたい、サングラス取ったら可愛い、なんだろう、すげえ怖い顔なんだと思った、という一言につきますね。はい、ぜひこの笑顔が何を経てこの笑顔が出てきたのか、それを最後まで見届けていただきたいと思います。はい、こちらのラストムービースター、ぜひ劇場でご覧ください。ありがとうございました。はい、というわけで竹内理恵さんがラストムービースターを紹介してくれました。なんかすごい面白そうだった。しかも主役の俳優さん、すごい大御所の方って言ってたんですけど、ちょっと失礼ながら私全然知らなくて、みきちゃんも、ね、名前しかね、っていう感じ、今日なんか始まる前にちょっと Google で2人で調べてたから、どんな方なんだろうって、あ、こんな有名なのに出てるんだみたいな、うん、そこで岩木さんですよ、とってもこの俳優さんに詳しいらしいので、ね、ちょっといろいろ教えてもらいたいなと思って、はい、知らなかった、全然知らなかった、バートレイノルズ、うん、か、なんかね、そうなのか、なんか見れば、うん、さっき画像とか見て、うん、見たら、あ、なんか見たことあるわ、みたいな、作品は見たことあるかもしれないけど、っていう、そう、全然知らなくて、そうなんですね、まあちょっと世代にもやっぱりよるのかな、うん、ちょっと僕の世代なんかだったら、うん、ちょっと誰でもっていいかも、うん、誰でもって言ってもいいや、もうとりあえずもう知ってるでしょうぐらいのメジャーな人だったんですけども、うんうん、あ、でもちょっとお二人はよくちょっと分からなかったというか、そう、なんか古い映画とかも別に好きで見ますけど、うんうんうん、たまたまこの俳優さんが出てるのをそんなに多分見てないのかもしれない、うん、はい、分かりました。どういう映画を見てるの、それじゃあですね、気になる、うん、そうですか、はい、そうですね、全然知らない、うん、竹内さんの V と、うんうん、竹内さんなんか結構知ってるなみたいな感じ、竹内理恵さんは結構知ってそうな感じでしたね、喋、うん、ってる感じだった、うん、そうですね、うん、でも
竹内さんのお話をですね、うん、もうちょっと補足してですね、はい、分かりやすく、バートル・エイノルズについて説明したいと思います、ね、うん、お願いします、はい、で今回ですね、うん、ちょっと3つのキーワードをですね、うん、はい、用意しました、はい、まずですね、うん、オールヌード？オールヌード。オールヌード？はい。なんでなんで？竹内さんは、竹内さんもさらっと言ってましたね、ヌードになっちゃったりっていうのは。あ、なんかさっき言ってた、うん、確かに、うん。セクシーなバディでヌードとかも披露しちゃうような。で次がですね、マネーメイキングスター。マネーメイキングスター。なんですかそれ？大金を稼ぐみたいな。はい、うん。そしてもう一つ、うん、じゃじゃん、ハルニーダム、ハルニーダム、はい、なんで韓国語ですか、え、韓国語、はい、ですアメリカ人です、そう、人なんですね、そうですね、はい、ちょっとこの3つのキーワードでですね、うん、ちょっとバートル・エイノルズをですね説明してくれる、説明したいと思うんですね、じゃあまずこの一番気になるオールヌードからですか、はい、そうですね、うん、はい、ま、オールヌード、ちまいちゃん、オールヌード、オールヌード、はいはい、そうですね、うん、これですね、まずはバートル・エイノルズさんはですね、うん、まあ、まあ、1936年生まれなんですね、うんうん、はい、でこの方ですね、うん、最初はですね、やっぱテレビ番組とかに出てたりしたんですね、はい、でガンスモークとかいうですね、うん、テレビドラマでですね、うん、まあ、ちょっとは人気は出たんですけれども、でも、まあ、そのドラマが終わるとですね、うん、ちょっとやはりちょっとまああんまり仕事がないなみたいな状態になっちゃってですね、バートル・エイノルズって確かも結構遅咲きな人なんですね、あ、そうなんですか、だいたいまあ30ぐらいでですね、うん、まあ、ちょっとバーンと売れた人なんですけれども、はい、でこの人はですね、まずちょっとこうどうしてもですね飾る上で外せないのですね、うん、これ出たオールヌードなんですけども、うん、この人ですね1972年にですね、うん、雑誌ってコスモポリタンっていう雑誌にですね、うん、こうオールヌードの写真をですね、こうやって出したんですね、はい、で時代が1972年ですから、ちょっとまあその頃は時代的にやっぱりこうアメリカといえどもですね、まあ、ちょっとウーマンリブとかですね、ちょっとそういう時代ですから、まあ今みたいなちょっとまあ、今よりはちょっと女性の地位がまだ低かった、うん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 、低かったけれども、いや女性もね、もっと地位を上げなきゃいけないのよっていう、そのちょうど時代ですから、そこにですね男性のヌード、うん、普通ヌードだったら女性じゃないですか、そう確かに、ね、はい、そういうのに男性でありながらこうやってヌードをバンと出したということでですねすごい話題になったんです、でもなんかさっき、はい、ね、今のお年の写真とかで姿見ましたけど、うん、めちゃくちゃかっこいいから、うん、若い頃すごいかっこいい人なんだろうなと思います ね、 でそのオールヌードの写真もですね用意してるんですよ。お、見たい見たい見たい。見たい。ではですね、ちょっとこれはですね、まあちょっと皆さんにはお見せできないんですけど。そうですね、皆さん自分でちょっと検索してもらって。検索して。私たちだけ見ますけど。はい。こうなんです。すごい。渋い。すごい胸毛。すごい絵画みたい。うん。なんか全然なんかいやらしくない。かっこいい感じ。すごいワイルド。だけど芸術的な感じで、芸術的、綺麗だね。しかもなんか熊の絨毯みたいなのにこうって寝そべってる写真。なんか神話の絵とかでさ、こういう感じ。あるよね。あるよね。ああいう感じ。こんな感じだね。ワイルド。毛すごくない？うん。ほんと胸毛どころか全体毛だよ、これ。男性ホルモンすごそうな。多すぎ。それですね、うん。ちょっとこれどうしてもですね、視聴者さんに、こう、見せることができない。そうだよね。これなんとか伝えたいのにですね、うん、今日はですね、あ、なんもしかしてちょっと読めてきたぞ、展開が展開が読めてきたぞ、お二人が、うん、これを書くの、書いてみてください、あ、はい、あ、時間は何分ぐらい、何分と決まってるわけですけど、手早く1分ぐらいで書いてくれってことですか、じゃあ、何ですか、書いてる間喋った方がいいの、いや、書いてある間喋った方がいいの、これいや、いいです。喋りは別に喋ってなくていい、喋ってなくてもいいです、あ、分かった、こういう、じゃあそこは編集してもらって、はい、感じだなすごい、こう、あ、ちょっといい感じ筋肉がすごい、この人
これタバコ吸ってる感じだね。あ、タバコ加えてる。そうそう、ヒゲもあるね。とりあえず濃い、この顔が濃い、まあ、毛がね、うん、しかも毛に寝そばってるからな。ちょっと昔の七三分けみたいな感じな、うん、だけどダンディみたいな、こう胸板がいい感じだね。胸板がすごい。あとは毛だな、まだ毛を描いている。ギャランドゥ的なのが結構ギャランドゥ、ちょうどいい感じで手で描くんですよ。そう、はい、描きました。ではミキさん、ミキさんからまずお願いします。せーの、ダン。わかるでしょこれ、全体的にわかる感じ。ポージングはもうわかると思う、うん、これに細部がさえ当たってる。細部がとりあえずめっちゃ時間かけてるじゃん。とりあえずこうこの胸毛がすごいからね。もういいんじゃないの、これいいや。できた。はい、さんこんな感じ。あ、すごいこれ。いいね、これわかりやすい、わかりやすい。すごい、こんな感じです。なんか下に毛皮のクマのね、カーペットに寝そべっている。そして胸毛と腕毛とヒゲと眉毛がすごく濃いっていう。左手で大事な場所は隠しています。ちょうどいい感じでね、うん、これやっぱ雑誌の企画とかで撮ったの、これ岩木さん、それも知らないですか。なんかこういう有名なカメラマンさんが撮ったとか。そうです、これ雑誌の企画でですね、うん、撮ったんですね、これは。はい、そうなんですね。まあちょっとこれ視聴者さんにも見てもらったようにですね、ちょっとこんな感じでのオールヌードをですね、うんうん、発表してですね、すごいワイルド、はい、これ1枚だけなんですか。もうちょっとあるみたいなんですけど。あ、そうなんだ。へえ、そうですね。これでやっぱりこうセクシーな、うん、はい、男優っていうイメージでですね、これバーンときたんですね、うんうんうん、はい、でそれでさっきこれでオールヌードってことなんですね、うん、オールヌード、そうですね、はい、ほど。そうです。で、あとそれからですね、うん、次のですね、これ、うん、マネーメイキングスターですね。マネーメイキングスター。はい。なんだろうこれは。マネーメイキングスターは何かって言ったらですね、これですね、やはりまあ、全米のですね、うん、映画館オーナーとかですね、うん、バイヤーがですね、投票してですね、うん、やっぱり一番稼がせてくれたスターは誰っていう。はい。そうですね。まあ本当にもうマネーメイキング、もうこれそのままですね、お金を生んだスター。そうなんです、そうなんです。もうお客さんを呼べる、稼がせてくれたスターは誰だっていう、はい、ちょっとまあ最近のこう統計とかでもうそれもジョニー・デップとかブラッド・ピットとかそういう人が入るんですけれども、はい、でこの人はですね、それにですね4年連続で選ばれたんですね。すごい、はい、1978年からですね、1981年までですね、4年間連続でマネーメイキングスターのトップになったんですね。すごい、はい、それでですね、まあ、当時この時代はですね、うん、まあ、例えばクリント・イーストウッドとかもですね、うん、やはりそこに選ばれたりとかしてるんですね、うん、で2人イーストウッドなら知ってるんですか。知ってる、知ってる、はい、分かります。そうですよね、やっぱイーストウッドはですね、もうあの人はずっとこう活躍し続けてるじゃないですか、うんうん、若い時から。確かに、ね、こうある程度年を重ねたらですね、はい、年齢とともにやっぱりそういろいろ役柄を変えたりとかですね、うん、はい、あとは監督とかもやって監督作品もいっぱい出したりとかしてですね、うん、はい、そういうふうにイーストウッドは活躍し続けてるんで若い映画ファンでも知ってるんですけども、うん、けどバート・レイノルズさんはですねちょっと最近の人はちょっと分かんないなっていう状況になってしまったんですけども、うんうんうん、はい、でもかつてはですねこの人はイーストウッドとですねバート・レイノルズっていうのはですねまさになんかこう二大巨頭みたいな、二大巨頭みたいな感じだったんですね、うん、でイーストウッドともですね結構ゆかりがあるんですね、はい、まず仲いいんですねイーストウッドと、はい、あと経歴もですねちょっと似通ってるんですね。二人ともですね最初はテレビで言ってたんです。はい、テレビ俳優、テレビ俳優なんです、うん、でテレビが番組が終わった途端に二人ともまた落ち目になっちゃったんです、行ったんですね、はい、でイーストウッドの方がマカロニウエスタン出たんです。ああ、マカロニウエスタンは知ってますよ。そこに出てですね、うん、まあ、そこからなんとかっていう、はい、
でバート・レイノルズの方はですね、まあ、マカロニには行かなかったんですけれども、ちょっとさっき出たオールヌードにですね、はい、ちょっと注目を集めてですね、うん、もちろんヌードだけじゃないんですけども、うんうん、またあの映画にもですね出るようになってですね、うんうんうん、それでやはり70年代から80年代にかけてですね、すごい人気出たんですね。イーストウッドとですねちょっと違うところはですね、イーストウッドはちょっとこうクールじゃないですか、うん、クールというか結構寡黙な感じ、うんうんうん、バート・レイノルズは対照的なんですね。結構もう陽気な感じなんですね。あ、でもさっきのね、このラストムービースターの作品自体もコメディチックでなんか笑えるみたいな、竹内リーさんが紹介してたから、うんうん、そういうのも結構じゃあ、ね、たくさん出てるんですね、コメディチックなの、ええ、結構前世紀に出た映画っていうのはコメディ的な作品にもいろいろ出てるし、アクション映画とかでも結構コメディ的な感じのですね、明るい感じのですね作品がですね、うん、多いんですね。でやっぱり僕はちょっと子供の頃見たりとかしてたんですけども、うんうんうん、まあ、さっきトランザム7000とかですね、うん、飼ってこう小学生の方ですね、うん、こう放映してましてですね、うん、はい、見たりとかしたんですね、うん、まあ本当にこれはまたアクションなんですけども、うん、まあすごい軽いノリのコメディ的なアクションなんですね、はい、まあ、トランザムに乗ってですねビールを積んでですね突っ走るというですね、はい、まあ、本当それだけの映画なんですけども、はい、トランザム7000とかすごい大ヒットしてですね、あとそれからあとキャノンボールっていう映画があったんですけども、はい、キャノンボールっていう映画は僕も小学生の時にですね見に行ったんですけども、キャノンボールってこれもどういう映画だったら車で突っ走るというですね、車で突っ走って誰が一番早く着くかっていうですね、うん、まあ、そういう映画なんですけどもこれがね無駄に大スターがいっぱい出てるというですね。へー、そうなんですか、ジャッキーチェンとか出てる、ジャッキーチェン出てるんです。へー、まあ、すごい、そうなんだ、若い頃のジャッキーチェンが出てる、すごい豪華ですね、それ、うん、本当に。そうですね、ロジャームーアとか出てるんですね、ジェームス・ボンドの3代目ですね、はい、他にも、まあまあ、ディーン・マーチンとかですね、サミー・デイヴス・ジュニアとかですね出てるんですけども、でも内容が割ともう軽いノリなんですね。まあ、こう大スターが集まってなんかこう軽いノリでですね、うん、こう軽いコメディをやってるというですね、まあ、そういう映画なんですけども、はい、でちょっとこの方だとあとさっき出たイーストウッドとですね、うんうん、まあ、共演してる映画があるんですね、うん、シティヒートっていう映画でですね、1980年の映画なんですけども、うんうん、2大ビッグスターが、うん、はい、共演したということで、へ、でもちょっとこの映画が実はちょっとあんまり面白くなかったというかですね、ちょっと出来栄えがいまいちだったので、そうなんだ、はい、そうなんですね。で実はですねこのシティヒート出た後あたりからですね、うん、ちょっとバート・レイノルズさんっていうのはキャリア的にですねだんだんちょっと低迷していくんですね。あ、なんかヒット作に恵まれないような感じだった。そうなんですね、はい、80年代後半からですねヒット作にあんまり恵まれなくなってきてしまってですね、はい、そのせいでちょっとやはりあれちょっと最近の人だと分かんないよっていう状況になっちゃったんですね、はい、そうですね。でちょっと90年代あたりはですねいろいろ映画に出てるんですけども、うんうん、まあでもちょっとどの映画もなんかいまいちパッとしない感じで、はい、まあ、この中で、まあ、90年代とか例えばザ・プレイヤーって映画にちょっとした役で出たりしてるんですね、うんうん、ザ・プレイヤーっていうティム・ロビンスが主演で、はい、ロバート・アートマン監督の、はい、ハリウッドの内幕を描いた映画なんですけども、そこに本人の役でちょっとだけ出たりしてますね、はい、でこの方がでも結構90年代後半にまた新しく評価されたっていうのが、うん、ブギーナイツですね、うん、ブギーナイツだったらちょっと皆さん方もちょっと分かるんじゃないかなっていう、うん、ポルノ映画界の内幕を描いた映画なんですけども、うんうん、はい、あそこに映画監督の役で出てですね、まあ、あそこあたりでちょっとまたようやく再評価の声が出てきたんですけども、はい、それからもう一つ、おハル・ニーダム、ハル・ニーダム、はい、これ何ですか、ハル・ニーダムってのはですね、うん、映画監督の名前なんですね。あ、そうなんですか、はい、そうなんです、はい、でハル・ニーダムさんという人はですねもともとはスタントマンだったんですね。でバート・レイノルズのスタントマンをやった人。あ、なるほど、はい、そうです、はい、初めはですねスタントマンと映画スターという関係だったんです。最初はスタントマンですけど、うん、途中から映画監督に転向したんですね。あ、ハル・ニーダムさんが。そうなんです、はい、それでバート・レイノルズともですね、うん、こちらが6本ですね、うん、コンビで作品撮ったんですね。へ、
そうなんですね。それでですね、まあ、あのでもサントマンとですね、うん、映画スターといってもですね、うん、上下関係がある感じじゃなくて仲間みたいな感じだったんですね。あ、じゃあ本当になんか一心同体みたいな感じの、うん、すごい、ね、結構仲間っぽい感じですね。で今ちょうどこう、まあ、公開されている映画のタランティーノですね、ワンスアポン、そうタイムインハリウッドあるじゃないですか、うん、はい、あそこでですねディカプリオがリック・ダルトンっていうですね、うん、ちょっと落ち目になっちゃったスターと、うん、あとブラッド・ピットがクリス・ブースっていうスタントマンの2人が出てくる、うん、はい、でそうですね、でその2人が、まあ、ちょっと、まあ、まあ映画みたいなのであれですけども、うん、ただなんか雰囲気的にはあの2人は結構こう仲間っぽい感じっていうか、うんうん、感じの、あの、まあ、そういう役どころというかそうみたいなんだけど、うんうんうん、この2人がですねまさにバートレーヌーズとハル・ニーダムをこれモデルにして、モデルというかですねインスパイアを受けてタランティーノが想像したキャラクターですね。そうなんですね、すごい、そうですね、でそういう風な話聞くと、うんうんうん、ちょっとイメージが湧いてくるかなというところですね、うんうん、ちなみにあのワンスアポンアタイムインハリウッドなんですけども、実はこの映画にもバートレーヌーズさん出る予定だったんですね。あ、そうなんですか、はい、出る予定だったんですけども、うん、ちょっと亡くなられてしまったので、うん、はい、それで出演は叶わなかったんですけど、でも最後のそのね、遺作が自分が主演のラストムービースターっていう映画っていうのもまたすごい、うん、すごいですね。うん、そうですね、うんうん、まあですからこのラストムービースターがですね、うん、ちょっと僕まで見たいんですけども、どういう映画なのかすごい気になるところですね。そうですよね、そファンからしてもそれはね、もう早く見たいっていう思いも強いでしょうし、そうですね、ういうこんな感じで分かりました、はい、分かりました、すごいね、バートレイノルズについてちょっと詳しくなったのでぜひこの知識をもとにバートレイノルズの映画をねいろいろ見てみたいなと思って、ぜひ皆様劇場でラストムービースター見てください。よろしくお願いします。